ご視聴ありがとうございます。今回の動画では、シューティングゲームで連射ブームを巻き起こした、スターフォース、スターソルジャーの登場について、ご紹介させていただきます。現在、連載させていただいています。アーケードシューティングの歴史シリーズも、並行して、公開していきますのでどうぞ、よろしくお願いします。コペンブログにも、この動画の記事が掲載されていますので、ご興味のある方はぜひご参照ください。シューティングゲームの歴史には、21世紀には完全に、消滅してしまった、ひたすら連射を極めるという、熱い時代があったんだ。ということで、皆さん、連射してますか？今回の動画は、そんな、連射シューティングゲームに、夢中になった、スターフォースや、スターソルジャーの時代をご紹介します。連射の芽生え、名作ゼビウスの登場、バキュラを、撃てー。1983年に、あの名作ゼビウスが登場する頃から、シューティングゲームに、連射の芽生えが始まるんだ。あれー、ゼビウスって、連射ゲームだったかな？あまり、連射を意識した覚えはないけど。そうだね。この作品は、連射シューティングゲームというより、地上と空中の敵をしっかり狙いをつけて、破壊するゲームだね。ただこの頃、その後の連射に関わる、ゼビウスのある噂が、広がっていたんだ。噂？まあ、都市伝説に近いものなんだけど、それは、これだよ。これは、確か、障害物の、バキュラだったかな。そういえば、この敵、ソルバルーで攻撃すると、カンカンカンって、弾をよく弾いていたよね。それで、あまりにも硬いから、むきになって、よく撃っていたような。そう、当時、バキュラについて、ゲーマーの間では、バキュラに、256発の、ザッパーを打ち込めば、破壊できるらしいよ。という、噂が飛び交っていたんだ。これが、ゼビウス都市伝説の一つである、バキュラ疑惑なんだ。そういえば、そんな話があったね。そして、プレイヤーたちは、その噂を確かめようと、この堅物を壊すことに、熱中することに。実は、シューティングゲームで、プレイヤーが連射技術を、意識し始めたのは、このバキュラ打ちからなんだ。確かに、思いっきり、連射していたね。ただこの、バキュラ疑惑については、後に、ゼビウスの生みの親でもあり、ドット打ちや、プログラムを担当した、遠藤正信さんがこう証言しているよ。バキュラは、256発撃っても、壊せませんよ。なぜなら、バキュラが破壊されるグラフィックパターンを、私は作ってませんし。それに、弾が命中した時の、破壊ルーチンのプログラムも、組んでませんからねー、あしからず。ということなんだ。制作者の遠藤さんが、バキュラが壊れぬ、グラフィックも、プログラムも開発してないなら、破壊できるわけないよねー。まあ、当時みんなが、256発撃ちに熱中したのも、それほど、ゼビウスに魅力があったってことなんだけどね。ということで、バキュラ打ちで、連射に目覚めたユーザーたちの前に、いよいよ連射を売りにした、あのシューティングゲームがやってくるんだ。連射こそシューティング、シンプルで、爽快感のある、名作ゲームの登場。連射が、シューティングゲームに浸透し始めたのは、ゼビウス登場から1年後の、1984年に、リリースされた、あの名作から始まるんだ。この作品は、ゼビウスとは全く違う、コンセプトで開発されたゲームであり、開発した、定款は、あの人気のゼビウスに、まともに勝負しても、勝ち目はない。こうなれば、あのゲームとは、麻薬のシューティングゲームを、作るのだ。ということで、ゼビウスとの差別化を、図り、シンプルで、爽快感のあるゲームを開発しようとしたんだ。単純に、打って打ちまくる、ゲームってことかな。そのため、この作品では、隠しボーナス取得など、連射が重要になってくるのが、特徴であり。さらに、敵が明確に、耐久力を持つという、連射打ちを考慮した、最初のシューティングゲームでもあるんだ。そして、ゲームセンターに登場したのが、あのスターフォースなんだ。おお、懐かしいね、スターフォース。この作品は、大量に現れる敵を、連射しまくって倒していく、爽快感あるゲームであるだけでなく。それ以外にも、ショット連射の重要性や、不定調なエリア、左右幅のあるスクロール、そして隠し要素の多様性などの面白さがあり、パワーアップした時の軽快な BGM も、爽快感を演出するのに、一役買っていたよね。そして、このスターフォースは、1980年代初めに起きた、シューティングゲームブームの、一角を担うほどの、大ヒット商品になったんだ。連射の技が、次々と発明された時代。このゲームタイトルの登場によって、ゲームセンターで、連射が流行り始めることに。それは、ブームの火付け役であるスターフォースで、得点を大きく稼げるボーナスエネミーの、ラリオスの撃破には、秒間8発の連射が、最低限必要になるなど、ゲームの攻略や、ハイスコアを狙うためには、連射は、必要不可欠な技術になっていたからなんだ。いよいよ、連射ブームの到来だね。これによって、ハイスコアを狙うための、早打ちのテクニックが次々と、発明されるようになるんだ。ここでこの頃、生み出された、連射の技の数々をご紹介させていただきます。まず最初は、初級の連射の技から、その名は、痙攣打ち。これは、手首から先を、小刻みに痙攣させて、その振動で、ボタンを連打するというものだね。痙攣打ちといえば、ハドソンの高橋名人が、有名だったね。そして、
次の技は、ピアノ打ち。これは、人差し指と中指で、交互にボタンを叩いて連打するというテクニックだよ。極めつけは、上級者向けの連射の、技であった。擦り削り打ち。この技は、ボタンの上を、爪で左右に擦ることで連打する技で、かなりの練習が必要な技術だったんだ。シューティングゲームは、鍛錬の道へ。スターフォースの登場により、ハイスコアを狙うための、連射の技術が発展してくると、この早打ちにも、プレイヤーの技術によって、使い分けがされるようになるんだ。使い分け？そう、シューティングゲームの最上級者は、疲労は少ないけど、練習がかなり必要な、擦り打ちを使い、中級者以下のプレイヤーは、練習すればなんとか習得できる、痙攣打ちや、ピアノ打ちを併用するなど、使う筋肉の疲労を分散させて、長時間のプレイにも対応できるようにしていたんだ。こんな、時代があったとは。そして、この頃から、シューティングゲームは、楽しみながらも、鍛錬する道へと変わり、ゲームセンターでは、ハイスコアを次々と叩き出す、連射の達人たちが現れるなど、連射を使った、シューティングゲームは、最盛期を、迎えることになるんだ。シューティングゲームの奥義を、極めよ。シューティングゲームの攻略は、ただ高速に連射して、ボタンを早く押せばいいわけではなく、連射を維持しつつ、的確なマシンの操作もできなければいけない、複合技術の発展へと繋がっていくんだ。さらに、敵の出現パターンや、ボーナス獲得方法も把握する必要があり、要求されるスキルの多さ、その難解さを乗り越えて、技術を身につけていくことこそ、シューティングゲームの面白さであり、奥深さだったんだ。当然、ハイスコアアタック競争も熾烈さを、極め、頂点を目指すハイスコアラーのみならず、プレイヤーたちにとってゲームセンターは、自分がどのレベルにあるのかを、知り、そして、己を高めていく場所でもあったんだ。シューティングゲームとは、あらゆる意味で戦いであり、ゲームと戦い、己と戦い、全国のゲーマーと戦う。まさに、ゲームは、遊びや、楽しみであると同時に、全身全霊をかけた、真剣勝負の場でもあったんだ。もっと早く、もっとリズミカルに、シューティングゲームの奥義への、道は、まだ遠い。ファミコンの、シューティングゲームブームの到来。そんな、シューティングゲームが扱った、ゲームセンターから、今度は、家庭用ゲームでこの連射ブームが、伝播していくことになるんだ。いよいよ、ファミコンの連射ブームの時代だね。その始まりは、あるシューティングゲームが、ファミコンで発売された頃から始まるんだ。それは、1985年6月のこと。このゲームのキャッチコピーは、戦士よ、浮遊大陸防ですの、謎に挑戦せよ。そして、ストーリーは、暗黒の宇宙を、殺戮と略奪を繰り返しながら進む、浮遊大陸のゴーデス。君の使命は、ファイナルスターに乗り込み、ゴーデスを、破壊することにある。100万点ボーナスを獲得せよ。それこそ、浮遊大陸を制した、戦士の証である。ちょうど旧アクションゲーム、いろいろ登場。こうして登場したのが、ファミコン版、スターフォースなんだ。おお、懐かしいですね、スターフォース。そう、あのアーケードゲームで大ヒットしていたゲームタイトルを、あのハドソンがファミコンに移植して、発売したんだ。それは、ゲームセンターで連射ブームが始まってから、1年後のことであった。このファミコン版のスターフォースの、仕上がりはというと、アーケードに比べて、グラフィックなど様々な、劣化はあるものの、さすがはハドソン。子供たちがプレイしやすいように、難易度を少し低くするなど、より遊びやすく調整してあり。それでも、ゲーム自体の面白さはそのままに、シンプルなゲーム性と、爽快感ある、名作ゲームに仕上がっていたんだ。そして、この作品は、その完成度の高さから、子供たちには、ファミコンのシューティングゲームなら、スターフォースー。と言われるほどの、大人気タイトルになることに。この頃は、よく友達の家に集まって、スターフォースで遊んでいたよね。そして、なんといっても、この作品を盛り上げたのが、この年の夏に開催された、ハドソンの全国キャラバン大会だよ。この頃の、子供たちは、月刊コロコロコミックにも、大々的に掲載されていたから、みんな知っていたよね。そして、この年の、1985年7月21日から、記念すべき第1回目の、大会が開催されたんだ。その時の競技タイトルは、もちろん、スターフォース。この、ハドソンの全国キャラバン大会について、もう少し詳しく紹介すると、このキャラバンの正式な大会名は、ちびっこ大集合、夏休みファミコンプラザ、DDK 全国キャラバンファミコン大会。というもので、第1回目の主催は、なんと、カセットテープで有名だった、DDK だよ。あれ、主催はハドソンでなく、DDK だったの？そう、この頃のハドソンは、ファミコンゲームで大ヒットゲームを、送り出していたとはいえ、まだお金がなかったということで、スポンサーに、DDK についてもらい、小学館のコロコロコミックの、協力を得て、運営は、ハドソンという形で開催されたんだ。開催期間は、子供たちの夏休みを考慮して、7月21日から8月30日の、約1ヶ月半の期間で。そして、会場は、全国の59カ所にて、行われるというものだったんだ。この大会は、まだ第1回にもかかわらず、参加人数は、競技者と観戦者を、合わせて、なんと9万人。
すごい、9万人。そして、この大会の競技ルールは、単純明快な、スコアアタック制で行われたんだ。確か、決められた時間以内に、どれだけ高い得点を取るかを、競うルールだったような。そう、競技は、全国に設置された、大会会場で行われ。この会場では、制限時間2分間以内の、得点を競う予選と、そこから、予選を突破した、上位数10名によるプレイヤーたちの間で、決勝戦が行われるというものなんだ。この最終決戦では、制限時間の5分間で、最も高いスコアを獲得したプレイヤーが、チャンピオンになり、そして、大会期間中に、最もハイスコアのプレイヤーが、日本一になるというものだったんだ。目指せ、日本一。白熱のハドソンキャラバン、スターフォースの夏。このキャラバン大会のスコア争いは、7月から8月末までの、約1ヶ月半の間の戦いとなり、スコア争いも、30万点を超える、白熱した大会になったんだ。このキャラバン大会の、チャンピオン争いの模様はというと、8月初旬までの、序盤の戦いでは、比較的ロースコアの、20万点台の攻防が、繰り広げられ。しかし、ツアーの中盤戦になると、戦い方や、攻略の方法が、徐々に、熟知されるようになり、得点が、さらに上昇し始め、スコアは、28万点台という、激しい点数争いが、繰り広げられるようになるんだ。そして、8月中旬の、ツアーの終盤戦へ、移ってゆく頃になると、観客からは、このままだと、29万点を超えたプレイヤーが、チャンピオンになるんじゃないかな。と、29万点超えが、勝負の分かれ目だと予想されていたんだ。しかし、大会も終盤へ突入した、8月17日に、千葉県船橋大会の会場で、それは一変するんだ。なんとここで初めて、膠着していた、28万点台の壁を、打ち破るプレイヤーが登場するんだ。ちなみに、ダークホースアナワヌー。この千葉のプレイヤーの、攻略方法は、今までの競技者と全く違う戦いをしていたんだ。全く違う、攻略方法？そう、それは、これまでのトッププレイヤーたちの、基本戦略であった、序盤から一気に、得点を獲得していくプレイではなく、中盤までは、あえてスコアを抑えて、制限時間ギリギリの終盤に、一気に点数を、稼ぐというものだったんだ。その攻略とは、プレイ時間が4分を過ぎた終盤に、2度目の、ラリオスの5万点ボーナスを、出現させて、それを撃破。さらに、ラスボスのガンマターゲットを、倒すことにより、大きく得点を獲得するという、まさに肉を切らせて骨を断つ、という作戦だったんだ。これで、一気にトッププレイヤーたちより、1万点以上の更新を、達成し、スコアは、30万点の大台を、突破することになるんだ。おお、一気に、30万点突破。この、終盤に一気にビッグスコアを、狙うという作戦は、膠着状態だった、スコア争いを一気にブレイクすることに。まさに、発想の転換による、会心的だね。これで、トップスコアは、30万点台に突入し、この奇想天外な逆転劇もあり、大会は、さらなる盛り上がりを見せることになるんだ。そして、観客からは、このスコアは、いくらトッププレイヤーたちでも、簡単に超えることは、無理だろうね。この夏のチャンピオンは、決まったな。と思われた、さらに1週間後の、8月24日の東京会場で、またまたドラマが生まれるんだ。なんと、さらに1万点を追加した、31万点の大台が、突破されたんだよ。おお、逆転に次ぐ、逆転劇。こうして最後は、このトップスコアを叩き出した、東京のプレイヤーが、日本一の栄冠を手にすることになるんだ。おお、すごい終盤の、逆転に次ぐ逆転でも、優勝だね。ちなみに、この夏の大会の、ハイスコアは、31万4900点でした。こうして、ハドソンキャラバンの記念すべき第1回目は、大きな盛り上がりを見せながら、幕を閉じたのである。このような、シューティングゲーム競争の、熱気の流れもあり、全国の子供たちは、僕も、スターフォースで、ハイスコアを叩き出してやると、自宅で高得点を狙うプレイヤーが、続出し、シューティングゲームブームが到来することになるんだ。この頃は、みんな、友達の家に集まって、スターフォースに燃えていたよねー。そして、ファミコンでもアーケードと同じように、ハイスコアを狙うために、連射のテクニックを身につけようとするのは、当然の流れ。でも、ファミコンのコントローラーじゃ、連射しづらいよね。そうだね。そのためこの頃は、別売りのファミコン専用コントローラーの、ジョイスティックなどを愛用していた、ユーザーが多かったんだよ。おお、懐かしいね、ジョイスティック。この年、別売りコントローラーとして、話題だったのが、ハドソンが、スターフォースの発売に合わせて、リリースした、ハドソンジョイスティックや、世界初の、15連射機能モードを、搭載したコントローラーの、ジョイボール。などが、子供たちの間で注目されていたんだ。この、世界初の、連射機は、春研究所からの発売だよ。この頃は、操縦桿タイプの、ハドソンジョイスティックが、一番人気だったんだよね。このジョイスティックは、高橋名人の16連射の、イメージが、すごく印象に残っているからね。ちなみに、第1回のキャラバン大会でも、標準のコントローラーより、使い慣れているジョイスティックを、
持参するプレイヤーもたくさんいたんだ。でも、この頃の大会規定では、ハドソンが発売していた、オリジナルのジョイスティックの使用しか、認められていなかったんだ。そのため、競技に愛用のジョイスティックを、持って、会場に向かうと。ごめんね、僕、ハドソンのジョイスティックしか使えないんだよ。そんな。このような、愛用のコントローラーが利用できないという一幕も、各会場で繰り広げられていたという。ファミコン、シューティングゲームのスコアアタック時代。そんな、子供たちが連射に燃えていた時代に、このブームにさらに拍車を、かける、あのゲームがやってくるんだ。そう、それは、まさに連射するために生まれてきた、シューティングゲームであり。このゲームは、そろそろ、夏のハドソンキャラバンの季節になろうとしていた、1986年6月に、登場するんだ。この作品のストーリーは、こちら。時空新世紀 XX 年。宇宙を航行する船が、正体不明の敵から無差別攻撃を、受けるという事件が続発していた。事態を重く見た惑星連合軍は、原因究明のため、大型戦艦を出撃させることに。しかし、帰ってきたのは、調査報告を搭載した、通信カプセルだけだったのである。この報告により、敵は、人工頭脳に制御された、巨大な浮遊大陸であることが、判明する。うむ、この浮遊大陸を、破壊できるのは、あの最新戦闘機の、シーザー以外には考えられない。という結論に達し、君の任務は、全宇宙から選び出された、ただ一人の宇宙戦士として、シーザーに乗り込み、浮遊大陸をコントロールしている人工頭脳を、破壊することである。超過激シューティングゲーム、ついに登場。この夏、君は戦士になる。ということで、あの名作、スターソルジャーが発売されたんだ。おお、スターソルジャー、懐かしすぎる。この作品は、スターフォースのファミコン移植を、担当したハドソンにより、その大ヒットを受けて制作された、オリジナルシューティングゲームだよ。このスターソルジャーは、シンプルで、ひたすら打ちまくるタイプの作品でありながら、キャラバン大会を盛り上げるような、ゼグや、ラザロ、そして、デライラなどの、ボーナス得点を獲得できる場面を、多く取り入れるなど、前作を超えるような、面白さがあり、子供向けのファミコンゲームでは、高難易度な作品ではあったんだけど、シューティングゲームにハマっていた、子供たちには、この難しさが楽に。おのれー、ラザロー、絶対に、破壊してみせるぜー。という思いをさらに、加速させることになるんだ。スターソルジャーには、ほんと燃えたよねー。1986年は、まさに、スターソルジャーの年と言ってもいい時代で、夏には、人気の名人同士の、スターソルジャーの対決を、描いた映画。ゲームキング、高橋名人 VS 毛利名人激突、大決戦。も、上映され。ちなみに、同時上映されたのは、アニメのランニングボーイ、スターソルジャーの秘密だよ。もちろん、この夏に開催された、ハドソンキャラバンの競技タイトルも、スターソルジャーだよ。まさに、スターソルジャーの夏だね。こうして、この作品の影響から、多くのプレイヤーが得点を、意識するようになり、ファミコンは、スコアアタック時代に突入することになるんだ。当然、ハイスコアを叩き出すために、必須のテクニックである、連射のムーブメントはさらに、加速していくことに。連射ブームの終焉。ファミコンシューティングブームが吹き荒れた、1986年、こんな熱狂を、ゲームメーカーが見過ごすわけがなかったのだ。それは、子供たちのこんな声が、きっかけであった。スターソルジャーは、面白いんだけど、でも、ずっと連射し続けるのは、疲れるんだよね。なんかもっと、楽に連射できるものって、発売されないのかなぁ。と、その言葉を、受けてゲームメーカーは、これはもしかして、ファミコン用の連射機を、作ったら、売れるんじゃねえ。ということで、次々と、連射コントローラーが発売されるようになるんだ。ハイスコアを狙うため、より良い連射環境を、求めた子供たちは、この、大人たちの、悪魔の囁きに飛びついてしまったのだ。なんと、メーカーの目論見通りこれが、大当たり。どれほどの子供たちが、親にねだって、高額な、アスキースティックや、高橋名人が使う、ハドソンスティックを買っただろうか。ちなみに、この頃、話題になっていた、連射コントローラーはというと、スターソルジャーと同時発売された、ハドソンの、ジョイカードマーク2や、ホリコマンダーなどが、話題だったね。おお、懐かしいですね。ハドソンのジョイカードマーク2。特に、ハドソンの連射機は、1980円という、お買い得な価格と、使いやすさから、大人気になり。さらに、高橋名人の人気による、連射ブームも相まって、150万個を販売する大ヒット商品になるんだ。これにより、子供たちは、痙攣打ちや、擦り打ちといった数々の、連射技術を習得することを諦め、連射機という、魔法のコントローラーを求めるようになっていったんだ。ちなみに、ハドソンキャラバンで、連射コントローラーを使うことが、認められたのは、翌年に開催された、第3回大会のヘクター、87からだよ。それまでの、シューティングゲームといえば、当時、子供たちの間で尊敬の眼差しで、見られていた、高橋名人曰く、連射機を使わなかった頃は、スターソルジャーで、ひたすら連射を繰り返しながら、一周クリアを達成した時には、長距離走を走破したような、
心地よい疲労感と達成感を覚えたもんです。そして、この名人が発売したレコードのタイトルは、ランニングボーイ。であり、まさにシューティングゲームは、長距離走ランナーのような、爽快なスポーツそのものであったのだ。しかし、汗水垂らして、連射技術を習得し、ハイスコアを狙う時代は、もう終わりを告げようとしていたのだ。そう、あの輝かしい、連射の黄金時代は、連射装置という機械文明の、登場により、あっけなく幕を閉じてしまったのであった。まあ、家庭用シューティングゲームでは、消えてしまった連射文化だったけど、ゲームセンターという戦場では、まだまだ連射は、生き続けていたんだ。そう、アーケードでは、1980年代後半に、シューティングゲームは、最盛期を迎え、そして、1990年代の、格ゲーブームとともに、シューティングゲームの連射という文化は、静かに幕を閉じたのであった。夏草や、つわものどもが、夢の後を。今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。